今日はわらび餅を作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はわらび餅を作りたいと思います。はい、ということで今回はもちもちプルプル食感の美味しいわらび餅を作っていきます。以前ね、私のチャンネルで何回かわらび餅レシピをご紹介したんですけれども、今回はですね、わらび餅粉を使って本格的なわらび餅を作っていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにわらび餅の材料をご紹介します。材料はこちらです。わらび餅粉、お砂糖、お水、こちらの3つの材料で作っていきます。まず今回はですね、こちらわらび餅粉を使っていきます。今までもね、いろんなわらび餅をご紹介したんですが、その時はね、片栗粉を使ってます。今回は本格的にわらび餅粉を使っていきます。そして使うお砂糖は白砂糖を使っていきます。こちらはお好みの通りを使って作ってみてください。それでは続いてトッピングの材料をご紹介します。材料はこちらです。きな粉、お砂糖、塩、こちらの材料でトッピングしていきます。このトッピングなんですが、塩を加えていきます。この塩を加えると甘みが引き立って美味しい仕上がりになります。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それではね、早速作っていきます。まずお鍋の中にこちらわらび餅粉を加えてください。そうしましたら続いてここにお砂糖を加えます。そしてお砂糖を加えたらね、まずこれだけなじませます。はい。で、このようになじませたら、今度はお水ですね。お水を半分ずつ加えていきます。半分加えたら、まず混ぜましょう。ダマができないようにね、しっかりめに混ぜてください。よく混ざったら、残りのお水を加えましょう。そしてよく混ぜます。このようにきちんとかき混ぜてから加熱するようにしてください。そしてダマがなくなったら火にかけます。火加減中火です。このままですね、ゴムベラでかき混ぜつつ加熱していきます。トータルでだいたい5分ほどしっかりと火入れしてください。最初はこのようにまだ白っぽい状態になります。かき混ぜる時もですね、こういった耐熱性のゴムベラなどを使用するようにしてください。はい、今ね、ちょうど1分ぐらい経ったんですが、少しずつね、とろみが出てきます。とろみが出てくると同時に混ぜるスピードも速めてください。はい、今ね、ちょうど2分ほど経ちました。そうするとこのようにドロッとした感じになってきます。そうしましたらさらにね、混ぜるスピードを速めてください。今ね、このようにちょっと透明感が出てきました。このままですね、加熱し続けましょう。この時もしっかり混ぜながら加熱してください。このようにね、ちょっと透明感が出てきたら、火加減は中火から弱めの中火ぐらいで調整しながらね、加熱してください。はい、今ね、だいたい4分ほど経ちました。残り1分ですね。もう少し混ぜるスピードを速めて、しっかりと滑らかになるように混ぜていきます。ここでね、しっかり火入れしていないと粉っぽさが残ってしまいますので、火入れはね、必ずきちんと行うようにしてください。はい、OK です。火を止めます。今トータルで5分加熱しました。このようにね、少し薄い茶色がかったような透明感のある仕上がりになってます。そうしましたらこちらを型に移したいと思います。ではね、型に移していきます。今回はこちらの容器を使っていきます。大きさは約11センチ ×14 センチの容器になります。こちらの容器なんですが、必ず内側を水で濡らしておいてください。それではこの中にわらび餅を入れます。よいしょ。入れたらですね、ゴムベラを濡らして表面をね、慣らしてください。はい、OK です。こんな感じでね、慣らしてください。そうしましたらバットにこのように氷水を用意します。そしてここに容器を置きます。そしてこのままですね、30分ほど粗熱をとって冷まします。冷ます時はですね、表面が乾燥しないように上にキッチンペーパーをかぶせて冷ましてください。ではこのまま30分置きたいと思います。それではですね、わらび餅を冷やしている間にきな粉を作っていきます。まず器にきな粉です。そしてお砂糖、そして塩を加えます。これをよく混ぜましょう。
こちらねお砂糖を使ってるんですが、お好みのね甘み系を入れていただいて OK です。はい、これでトッピングのきなこは完成です。それではトッピングしていきます。まずですね、まな板にきなこをふるってください。はい、そしてこちらのねわらび餅を出します。斜めにするとちょっとお水が溜まってるので、こちらをですねキッチンペーパーなどで拭き取ります。そうしましたらヘラなどを濡らしてこの周りをねまず剥がしていきます。周りが剥がれたらこの上に出したいと思います。いきます。よいしょ。はい、こんな感じで美味しそうに仕上がってます。このように出したら今度はね包丁を濡らして食べやすい大きさにカットしてください。包丁を濡らさないとねわらび餅がくっついちゃうので、必ず濡らして切るようにしましょう。このように切ったらあとはね上からまたきなこをかけます。はい、これでわらび餅の完成です。それでは器に盛りたいと思います。はい、これでわらび餅の完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにプルプルもっちもちに仕上がってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。もう食感もちょうどいい柔らかさになってます。美味しい。そして塩がねちょっと入ってるので甘みも引き立ってすごく美味しいです。もうプルプルもちもちです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のわらび餅のポイントです。まずね作る時のポイントなんですけれども、最初にわらび餅粉とお砂糖を混ぜて、その後お水を半分ずつ加えてしっかりと混ぜてください。しっかり混ぜる前に火にかけてしまうとダマになってしまう時がありますので、必ずしっかりめに混ぜてその後火にかけるようにしてください。そして火にかける時なんですが、だいたい中火から弱めの中火ぐらいで調整しながら加熱していただけたらと思います。この加熱時間なんですけれども、しっかりと火入れしていただかないと味わいに粉っぽさが出てしまいますので、必ず5分ほどよく混ぜながら火入れしてください。そして1分ぐらいするとだんだんとろみがついてくるので、とろみがついたら手早く混ぜるようにしてください。そしてわらび餅が出来上がったら容器に移すんですけれども、この容器はですね必ず内側を水で濡らしておいてください。水できちんと濡らしておくとわらび餅を取り出す時につるんと取ることができます。ここで濡らしておかないとねくっついてしまうことがありますので注意していただけたらと思います。そして今回私はですね約11センチ ×14 センチの容器を使いました。こちらは目安にしてみてください。そして出来上がったらその後は容器ごと氷水で30分ほど冷やして召し上がっていただけたらと思います。こちらの硬さに関してなんですが、もうちょっと硬さが欲しいなと思った時はわらび餅粉を増やしてください。だいたい 10g ずつね増やしていただくといいかなと思います。あとはお好みできな粉をかけて召し上がってください。今回ねきな粉だけなんですけれども、ここに黒蜜をかけても美味しく召し上がっていただけます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はわらび餅粉を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。